母なる大地ルーナジア、そのすべてを手中に収めたルーンの騎士よ、これがお前たちがルーンの神と崇めた者の真の姿よ。お前たちは今こそ立ち止まり、真実に向き合うがいい。これが神か。おお怒りじゃ。アエラムーナー、カタリーシナー。確かにルーンの神は人間たちにマナのシャワーを浴びせ、そして多くの力を与えた。だがその一方で、人間たちはマナのエネルギーを浴びる限り戦い続けなくてはならないのだ。戦い続け、そして一体人間たちはいくつ愛する大切な人を失ってきたというのだ。ルーンの騎士よ、そなたはもうそのことに気づかなくてはならない。オーロラ、なぜそなたはそれほどまでにルーンの神を断罪できるのだ。このオーロラの半身にはルーンの神の血が流れている。なんだって。その血が私にこうささやくんだよ。愚かな人間どもの目を決して覚ますなとな。見るがいい。これがお前たちの信じた神か、ルーナジアの王よ。今こそ人間たちはこの強大な力の真実を見極める時が来たのだ。このオーロラと共に神と戦え。さもなくば神と共にこのオーロラと戦うのだ。この時すでにルーナジアの王となる者の運命は決まっていたのじゃ。許せん。何？我らのルーンの神をこれ以上誹謗するのを許すわけには参らん。オーロラ、そなたがあくまでもマナの力を否定するのであれば、このルーナジアの王が我らの正義の名にかけて神をお守りしてみせる。哀れルーンの騎士よ、もはやお前たちはマナの力なしでは生きてはいけないということか。マナの力に完全に支配されおって、ルーンの神の愚かな家畜ども、エンドレアンの怒りと悲しみでこの呪われた世界から消え去るがいい。
これはマナストーンよりいずる力、その源流そのもの。学ばぬ人間たちよ、来い、偽りの神と共に歴史から消し去ってやる。我らルーンの神の加護を得たり、今こそ神敵エンドレアンを撃つ。行くぞ。いいだろう。いいわ、やってあげる。大丈夫だ、仲間がついてる。この怒りと悲しみを耳に、消え去るがいい。エンドレアン、いいだろう。他の者どもよ、我に愚かな愚かな。敵を侮るな、慎重に。愚かな。いいだろう。皆の者、間もなく神の裁きの矢が放たれる。道を開けよ。承知した、ティリア。愚かな。まだだ、神を討ち解き放つのだ。敵を侮るな、慎重に。
の者どもよ、我に続け。いいわ、やってあげる。終わりよ。大丈夫だ、仲間がついてる。承知した。いいわ、やってあげる。せやん。我が国には正義のブリが。マナの呪縛に囚われた神の家畜どもが。聞かぬ者どもよ、我がマナよ。いいわ、やってあげる。敵を侮るな、慎重に。承知した。我がマナよ。いいわ、やってあげる。我が国には正義のブリが。
なぜそれほどまでに求める。マナの力を、やむことなき戦いを。帰化の者どもよ、我に続け。いいわ、やってあげる。ルーンの神の意向もいずれ剥がされる時が来よう。ルーナジアの王よ、その時が来たら心して真実と向き合うことだ。また出会うぞ。オーロラ、そなたが言うように我ら人間はルーンの神の恩恵の中に生き、そして生かされてきたかもしれん。だが差別や争いのない平和な大陸であり続けるにはマナの力は必要なのだ。そしてマナの力をそのために使ってみせることこそが我らの正義の騎士道でもある。そうですよね、父よ。ルーンの神は太古の昔から聖なる大地ルーナジアに惜しみなくマナのシャワーを降り注いできた。人間という生き物がマナの力で知力を磨き繁栄に努めることを願ってな。人間たちの中でも特にマナの力を浴びた者はやがてグループを率いるようになり、種族を形成し国を作るようになったわけじゃ。だがのう、マナの人間に与える力は果てることがない。人間たちはやがてマナの力に突き動かされるように、好むと好まざるとにかかわらずさらなる高みを目指すことになった。それは他の民族、他の国家を侵略し征服するという野望に突き進むことでもあったのじゃ。果たしてそれがルーンの神の意図したものであったか、それとも神の意志とは離れて人間が神の力に乗じて暴走した結果であったか、その真実を語れる者はいない。だが今大陸統一を果たした王がその歩みを振り返ってみれば、それはまごうことなく人間が人間の力で選び取った道であり、そしてルーナジアの未来へと続く道だったのじゃ。